これから台湾に行きます。今はバスタ新宿に着きまして、これから羽田行きのバスに乗ります。時間は3時半。眠い。出国が終わって、これから飛行機に乗り込みます。今は待ち。初めての台湾に着きました。まずはクレカが使えるカウンターを探して、このイージーカードと台湾行きのトークンセットを入手。めちゃめちゃ便利だとガイドブックで見て、実際行ってみてやっぱりあってすごい助かりました。ってことでこれから台北に移動します。ということでバイク軍団とお別れして路地に入りました。この辺はなんだかすごい台湾っぽいなっていう風に感じた街並みで、今向かってるのは郵便局。郵便局だと手数料がかからず両替できるっていうのを調べてみて、で駅で聞いた時に北門近くの郵便局が土日だと空いているっていうことで来ました。お腹が空いたので腹ごしらえができる場所を探しつつ歩いていきます。なんかいろいろあるね。大人の味だ。お酒に合いそう。読み方が難しかったり、バスの中に場所の表記がなかったりしたので、位置情報を見るようにして降りる場所を逃さないように気をつけました。
ちらが今回の宿泊先。ちょっと古めだけど中はすごい綺麗だし、いいホテルでした。ここで IC のチャージをやっていくよ。日本語モードに変えられるから結構便利だった。しかもやっぱり台湾は治安がいいから、怪しい人とか券売機の周りに全然いなくて、イタリアとかだと結構怪しい人とか寄ってきたりするっていうのも聞いてたんだけど、それがないからすごい安心だなって思いました。Perfect.